プロデューサーサ最近よーく三峰に声かけてくれるよね三峰のことそんなに知りたいそっかそっかじゃあまだまだ頑張ってかまってね1月16日生まれのヤギ座大型出身地はええー、プロフィールに載ってない話が聞きたいのそれはダメ まだポイントが足りないんだな三峰の好きなものよりもさ三峰としてはピータンの好きなものの話の方が気になっちゃうなーなんて <laughs> ごまかしてはないよ話したいのは本当だもんプロデューサーってば熱烈だねそんなに真っを来られたら 相手するるしかなくなくじゃん妥協しないのも困りものだなまったくいつも頑張る我らがピータンに朗報三峰はピータンにちょっかいかけてもらうのそんなに嫌いじゃないようですえへへ三峰の好きなものはアンティーカと事務所のみんなとプロデューサー 翼プロにいられるのが何よりも幸せなのプロデューサープロデューサー余計なお世話かなとは思うんだけどさコ詰めすぎないようにね三峰だって大事な人の心配ぐらいするんだから三峰のこと「実はいい子」とか思ってるんだったら。 三つみね的には作戦成功かなだってそう見えるようにっていう下心なんだからなんてねえ私を信じて見守ってくれるところもそのくせここぞって時は三つみねの言うことなんか聞かずに踏み込んできちゃうところも感謝してるのって言ったら信じてくれる ここだけの三峰情報その1実家では飼っていたのに今の家には猫がいないのは猫かわいさで外に出られなくなりそうだからですピータンと一緒にアイドルを頑張っている三峰にそろそろご褒美をくれてもいいのではないでしょうか一緒にご飯なんかちょうどいい報酬だな ここだけの三峰情報その2アイスが割と好物です自販機のやつからお高いやつまでいつでも何でも募集中だよあのさあいややっぱいいや <laughs> ごめんね気になるねでもダメです三峰からの気まぐれなお預けってことで一つ まあ普通に考えてからかって楽しんでるのって相手と遊びたいからじゃんねえ光峰がこれピータンに言ってる意味わかるねえピータン知ってただい好きさっプロデューサー冥利に好きルって言ってくれていいよ